上げてきたな。どうせ今年3割に10本くらいやるやろ。まあ3割は乗せてくるだろうからここから上げてくるだろう。神宮の初球ホームランは風関係なかった。ペースが低すぎた。ヤクルト戦前。ヤクルトはシフト敷いてくるからな。せや。シフト超えるように打球上げたろ。なんやかんや3割15本あたりに収束するのがそのや。すんばらしいよこの打者は。こんな A 選手がドラフト会なんやから10位なんて入ってしまえば関係ないな。いくら鈍足で、守備なんでもさすがに9位は低すぎやろ。打者として優秀なことはみんな分かってたわけやし。走攻守揃ったという前評判の選手も、大抵は中途半端な結果に終わるし。言うて大学時代の佐野って、東大入れて通算2割7分の5本とかやぞ。それで一塁線やし、ドラ級でもよく手を出したなってレベルやで。打者としてもこんなに打つなんて誰も思ってなかったぞ。NPB 屈指の直球破壊マシーン。150オーバーの球も大好き。ジェネリック吉田正尚。